おはようございます。画家の小木曽です。第8回、勝手に公募展、2020から23というテーマ、入賞編、これが最後でございます。よろしくお願いいたします。15枚ございます。今回本当にこう選考難航を極め、大変頭が痛かった次第ですけど、非常にやっぱ面白いですね。勝手にコボテンをやってる側としてはめちゃくちゃ面白いんですけど、皆様は頭を抱えて落ち込んでクソふざけんなとかっていう風に皆さん言うてるかもしれませんけども、また機会があればやっていきたいなという風に思います。春ぐらいをめどにもう早めにお題出しておきましょうか。もう勝手に今思いついたことというか、簡単なのでいきましょう。自画像、自画像でいこうと思います。3月のちょっと下旬、また細かい日程はどこかの動画で、上げようと思いますので、3月の下旬ぐらいをめどに、20日前後、ちょっとこう、どの辺になるかわかりませんけど、自画像ということで画材自由です。で、今回いろいろ踏まえて皆さんも自画像というテーマでいきましょう。シンプルにね。ということで始めていきたいと思います。15枚。じゃあもう早速これも順位つけてきました。第15位、こちらでございます。こちらの作品、うえ、面白いと思ってですね。二部店さんありがとうございます。個性海外の方からやね、 48×72 インチ、大きいね。コロナ禍のほとんどの時間を僕は一人で過ごしました。何かを作ることが好きだった僕は専攻を思い切って数学からアートに変えました。その結果、言葉ではなく絵や写真で表現することの方が僕には合っていて、それは僕の個性であるということに気づかつきました。この作品は 僕がアートメジャーにしてから初めて描いた作品を元に、2020から23の間で僕の心境の変化を表現してみましたということで、いやなかなかこう絵画性の高い、なかなか面白い、数学専攻から変わったんね。なかなか面白い作品やなと。なんかこう鳥の羽のようなものがこうなんか感じもあれば、枯れている葉っぱが落ちているような感じもあれば、そしてなんか枠の中から飛び出ているのか枠に向かっていっているのかわからないけど、そういうこう具象とも抽象とも何とも言えないようなところがあって、まあそれはそれですごく面白い作品やなというふうに思いました。絵画的なすごい感じがして、のかっこいい作品やなと。直線と曲線とか色のこう響き合いみたいなものとかもすごいかっこよくて、なかなか素敵な作品やなと思いました。もっと僕上に行くにはね、なんか絵の具とかがもっとグワーとかね、ブワーとかね、なんかこう一つそれで図としてとか構図とかね、色とか構成とかっていうのは悪くないと思うんですよ。そして最後は何かこの絵画でなきゃいけないという何か物質性みたいなものっていうのが何か最後分けてくるんちゃうかなと。それがもっとこう跳ね飛んでいってくれたら、もっともっと上に行けると思いますし、すごい楽しみです。あ、こんなんもできんやなっていう感じで、見ました。鬼高評価にも出してくださっている方なんですけど、この調子でぐいぐい頑張ってやっていってみてください。そして、まあ、作品について自分である程度プレゼンテーションできるような力を身につけていけば、非常にこうこれから楽しみやなというふうに思います。第15位という、ごめんなさいね、このなんでこう15位かというと、ちょっとその辺がもう少しこうなんか強さがある意味の強さわからないけど、何かが出てきたらもっと上に行けるかなというふうに思います。ナイス作品です。さあ、そして14位、こちらの作品です。こちらの作品ですね。うわー、やりはったなって感じですね。この入選編の方でも、コージエヌさんが書いてきた、いっぱいいっぱい小木曽だらけみたいな感じの、もうバージョンアップみたいな感じでございますけど、うわー、これもよう書いたね。これ一個一個どう書いてあるのかちょっと読んでみますね。ユウさんです。いつもありがとうございます。うちのチビもえらい喜んでおりました。2020×23、キャンソン、24×36インチ、61×91センチ、各絵のサイズは 10.5×6センチ、オイルパステル、鉛筆、カラーペン、一個一個だから書いたんですよね。2020年から23年、私が最も影響を受けたのは小木曽先生の衣装、すみません。ねえ、わざわざ佐賀までアメリカから来ていただいたり、東京まで来ていただいたり、もし先生の YouTube がなければ今ほど絵を描く暮らしはしていなかったと思います。なんかね、お嬢ちゃんにもお会いしてね、もうほんと素敵なお嬢ちゃんでしたよね。その YouTube の世界を絵にできないかと考え、このようにまとめました。それぞれの絵の動画のワンショットをパソコン画面上で縮尺で縮小して描きました。膨大な数の動画があるので、最低でも30枚を描くつもりで始めましたが、楽しくて最終的には小さな55枚、うわー、清少の部分、絵の部分、その左右にアイコンのイメージを配置しました。背景に引いた線は世界中に配信されるネットの世界を抽象的に表現していますと。デ
さん以外はオイルパステルを使用しましたが、これも先生の鬼小兵のおかげで興味を持つことができた画材です。作画動画、鬼小兵ライブ配信、美術講座等々、先生の YouTube たくさん学ばせていただきましたということで、あと鬼小兵ではメンバーからアイデアを刺激をもらいというね、その他どうどうどうということでございまして、いやーもうよう書いたなという、もう本当になんかもうなんかすごいですよね。なんかここまで書きはるかっていう感じで55枚も書いたということで、もうそれ の気持ちも伝わってきます。なんかこううわーよう書いたなと。まあ過去になんかこう私のあれで、コラージュをした作品が一等賞を取ったことがあったりとかしたんで、どうしてもその過去みたいなものがちょっとこう被ってくることってどうしてもあるので、そのあたりとかっていうところが被ってきてしまったっていう僕の脳みその中でも、もうユウさんのもう熱い思いとパッションと情熱みたいなのが伝わってきました。これとね、コージエヌさんのを比較したら、こちらの方が熱意を感じたので上位とさせていただいたのと、これをこう入選というランクに置いてしまうと、ものすごくこう熱量、やっぱこう基本的に絵って努力賞僕ないと思っています、努力賞はないと思っていますが、あるこうパワーを感じるなというふうに思うので、まあプラスアルファの努力賞という部分はあるのかなというふうに思います。自分でも思いますもんね、あこんなこのね星空描いたやつとかめっちゃ昔ですもんね。なんかね、描いたなっていうぐらいの感じで、あ、これなんか、あれやな、なんか、イタリアのあれやな、とかですね。なんかそんな思い出したりとか、意外と僕頑張って動画作ってハロウィンの時期にやったのに、このカボチャの絵とか全然視聴回数伸びんかったなとか、この犬やったかな、なんかアクリルかなんかでね、描いたかなんか100円ショップかなんかので描いたなとか、なんかそんな思い出しますよね。あ、もうあんまり100円ショップのでは僕は描きたくないなと、ちょっと色がやっぱなかなか追いついていかへんなっていうふうに思ったりとかしたりとかですね。北海道のなんかあれかな、雪のやつかなとかですね。水彩のなんか生物画のなんかかなとか、なんかもう100号のこれはなんか雑談かなんかしてたんちゃうかなっていう風に思ったりとか、なんかそんないろいろ思い出しますよね。ドライブラッシュでこれ長崎のなんか書いたりなとか、これは早いうちなのかな、奥入瀬あたりなのかなとかね、あやっちゃんやなとかね、とかいろんなこと思い出す面白い作品やなと、自分でもアホみたいに作ってるな、こういうところがね、もう本当、でも僕のなんか絵が好きやっていうのが、皆さんに伝わってしまったというね、バレてしまったという、次の作品こちらでございます。第13位ということでございます。これもね、パッと見たとき僕もかなり上位やったんですよ。もう本当トップ5入ってくるかなと思って、くまこさん。この方は多分メンバーかな、どうかな、先生と出会えて写真じゃなくて実物を見て描くことの大切さを学びました。 F25 キャンバス油絵学びの回廊ということで、この絵は孫の通っている学校にある学びの回廊です。現地のスケッチを元に、あ現地で描いたんですね。形を取ることの難しさは何度もやり直しました。コロナ禍の4年、自分を見つめ直し学びの時間だったと思います。4年間の思いを学びの回廊に込めてということで、僕なんかこの絵を見た時に、その人のいないでもなんかこうね、真っ白の壁と向こうに見える水平線みたいなものと、何かこう何もいないというようなことがこの4年間で、でもその真っ白いな壁みたいなものが何かこれから何かの色に染まっていくみたいな感じを絵の中で勝手に想像させてくれました。そしてもう画面隅々までの緊張感みたいなものとかもすごくこうよく出てて、すっごいいい絵やなというふうに思いました。もっと上に行くにはこう何かわからないです。これ本当にもうこの最後の15枚ぐらいはもうなんか気分によってかなり変動するかもしれませんというふうに自分でも思ってました。気分とか前日に何食べたかによってとかね、体調とかによってもなんか今日体調絶好調なんですけど、すごくこう変動するんちゃうかななんていうふうに思ったりとかしました。ぜひぜひこの感じで続けていかれてみてください。なんかこう白い壁の質感みたいなものとかがね、もう明るいところの質感みたいなのがもっとなんか面白くなってきたりとかしてもいいなというふうに思って、今見ております。非常に良い作品やなと思いますし、学びの回廊っていうのがあるんですね。はい、次の作品第12位でございます。こちらの作品でございます。アップルですね。わあ、なんかこうね、4分の1ずつぐらいこうカットされてある様々な色のリンゴの中に絵図が書いてあるんやなっていうことでございます。これは、船橋の恵子さん、リンゴ40相談、油彩キャンソン F85、2020年から23年のリンゴたちがそれぞれの切り口で絵を見せ合う様子を描きました。よろしくお願いいたしますということで、シンプルなコメントですけども、
なんかこの4つのこう切り口がいろんなところにこう向き合って、まあ、どういった意味があるのかなっていうのはちょっとよくわからんかったけど、なんかこういうアプローチの仕方をしている人っていうのがあんまりいなかったから、やっぱり強く見えますよね、パッとね。でそこからこう絵の中にこう入っていって、これどういう意味なんかなと、あ、4つのこうあれが、あの絵図が書いてあるんやなっていうのがこう見えてきて、それがどういうことなのか、若干のこう距離感を保ちながら、なんかあんまりこう日頃外に見せないものを見せているみたいな感じがあって、なんかそういうところも面白いなっていう感じがしました。なんかこうどういう意味合いか、これ恵子さんってあれかな、音楽やってらっしゃる方の、ちょっと間違えたらすみません、ライブペイントにも来てくださった方かな、ちょっと名前がもう恵子さんだけで3人ぐらいいるから、もうわけわからなってるんですよ、おじさんってね、そういう民族ですけど、なんかそういうこうドラマチックに光が当たって、なんか会話してる感じみたいなのが、こそこそ喋ってる感じみたいなのも面白いなと、このなんかコロナ禍の間になんかこそこそやってるみたいなね感じとかっていうのが、こそこそ政治家はこそこそ料亭に行ってるぜみたいな感じかな、よう分かりませんけど、なんかこうそういうところも面白いなと、なんかこの4年間を表しているように、この僕は勝手に見えました。これも僕の中では初めトップ3に入ってました。なぜここになったかよく分かりません。今日の体調で先ほどハンバーグを食べたせいかもしれません、なんかそんな感じのドラマチックに、だから加筆するとことがないんですよね、基本的にほとんどないんですよ。では皆さんの作品どこいじったらどうとかっていうのがあんまなくて、ああすごい作品やなというふうに思ったりとかします。まあおめでとうございますということでございます。そして、11位です、こちらの作品でございます。うわね、力作と思ってですね、こちらの作品でございますけど、2020から23、祈り、アバロン F15、アクリル、ウルトラの母、あ、これウルトラの母でいいのかな、あ、合ってるかな、世の中はコロナ禍から回復しつつあるものの、ロシア、ウクライナ、イスラエル、ハマスと心配なことだらけ、自分一人の無力さを嘆き、祈ることしかできません、若者に未来の平和を託す身勝手さは承知の上で自分の希望を託しましたと。あ、ペンネームがウルトラの母さんですね。2020から23年の祈りと。モデルは25歳の知人です。はにかみながらもポーズをとってくれます。背景は解体中の工事現場の写真を使っています。ストレートな画題で勝負することにしました。船外としても好評を楽しみしています。よろしくお願いいたします。ということですけど、いやいや、もう本当にこう、十分にこう、もう今の時代を思いっきりこう、表していて、まっすぐ来てるんですけど、まっすぐ来てここまでやりきったっていうところが僕はすごい評価できるし、やっぱりこう作品の完成度がまず高かったですよ。でやっぱりこうモデルもしてくれて、ちゃんと工事現場っていうねところも取材に行ってみたいな感じで、そういうこうリアリティみたいなものとかっていうのもやっぱりこう絵の中から出てきているので、まあ、この人は別にこういうね、ウクライナの人でもなければ、ロシアの人でもなければ、イスラエルの人でもなければね、パレスチナの人でもないと思うんですけど、なんかこうそういう今のなんかこう時代みたいなのをよく表せてる、すごくこう秀作なんじゃないかなというふうに思います。まあ、どこ描けばいいかって、本当にこう、まあ、微妙な暗い中の表現みたいなところをこれからはこうテーマとして、この中で静かにこうどう描き分けていけるかなとか、質感の違いみたいなのとかを描き分けていったり、背景とかのね、洋服、そして人の肌みたいなの質感の描き分けであるとかっていうところとか、あ、そのあたりみたいなところの描き分けみたいなのとかがもっともっとこうできるようになっていったら、あ、もっともっと良くなるんじゃないかなというふうに思います。まあ、これからすごくこうどんどん書いていきながら、成長されていくんじゃないかなというふうに思いながら見てました。僕、これ背景のこの、この人のこう、なんか若干こう、明るくしてみてもええかなと今ふと思ったんで、ちょっとやってみました。まあ、なんかここに希望のなんかが、みたいなのがあるとか、ね、なんか希望の向こうからの差し込んでいる光が、ほんの少しだけこう書いてあげるとかでも、なんか面白いのかなと思ったりとかしました。本当ですよね。僕らの世代もそうですけど、もう次のなんか若い世代になんか今のこの世の中が申し訳ないなという気分でいっぱいですよね。もう日本の今のこの世知辛くてなんかね、閉塞感のあるうちのチビやらなんやら見ながら思いますよ。申し訳ないなって。だから明るいおっちゃんで頑張ろうと思ってます。明るいおっちゃんっていうのもっと必要やなというふうに思います。明るいおばちゃんも、明るいおばちゃんいっぱいいますよね。明るいおっちゃんもまあいますけどね。僕ら世代ぐらいがね、明るく元気にやっていく
くちゅうのも大事なことかななんて思ったりとかします。はい、こちらの次の作品でございます。第10位はこちらの作品でございます。こちらの作品です。もうこれもかなり僕の頭の中ではトップ3にずっと入ったんですけど、なぜかここになりました。ウィズアルファさんですね。赤秀俊成さん、ビヨンド、 B1、もう本当この辺はもうおめでとうございますです。イラストレーション、ボタアクリル、コロナ禍の数年間の混沌とした気持ちをイメージして描いてみました。年末の賑やかしになればと思い応募させていただき、いやいや全然全然よろしくお願いいたしますということで、なんかこう今までこうイメージがこうあまりにもコラージュ的な人もいたけど、そこをこう自分の中でこうちゃんとこう咀嚼して足を組んでいる人っぽい感じ、おそらくそうなんでしょうけど、となんかこう水のような感じが垂れているような感じとか、なんかこう自分の中でしっかりとそのテーマを咀嚼して描いていった作品やなというふうに思います。まあウィズアルファさんならもっと高いクオリティのものが描けるんじゃないかなと、今ウィズアルファさんということを知って、思います。なんかこうその辺のこう本当にこう最終的なクオリティの高さみたいな部分でいうと、やっぱかなり上位の方の作品と比較して、ああちょっと足らんかったなって自分で思ってくれたら嬉しいんですけど、そのあたりというのをですね、もっともっとクオリティ最後のところぐわっとこう上げていく、まあそこのところがねずっと課題になってるかもしれませんけども、それぐらいかけはる人やから、なんかで賞を取りましたってね、追伸のとこ書いてあって、読まんでいいですって書いてあったから読まないですけど、レベルは多分上がっていると思うんですけど、まあなんかこう今ちょろっとだけ解説したんですけど、本当なんかその微妙なこう垂れ流れていってるけど、なんかリアリティのあるような感じかもしれんし、何かってまああの真っ黒い中にも何かすごいこうおもろい質感のなんかがあるとかっていう風にこう変わってくれば、もっともっと上の方に行けたかもしれないし、行けないかもしれん、それは僕は知りませんが、私の体調とかも次第です。さあ次は第9位です。トップ10入ってきました。第9位、こちらの作品でございます。こちらの作品でございますね。動物さんやっぱいましたよね。大阪の串カツは美味しかったでしょう。まあ美味しかったです。51歳、水の球体に住まわうもの、F15 木製パネルジェスト油彩、公募展6回目の出品ですということで、不透明で不穏な地球を表現してみましたと。とはいえ色は美しく派手めに、これでよかったらかしら、ご好評お願いいたしますということで、こちらの作品ですね。ね、動物シリーズがいくつかあって、やっぱりこう動物でやっぱり作品にまで、しっかりしてある一枚かなというふうに思います。なんかこの、水の玉がね、ブーンとあって、そこの中に魚がいたりとか、これは何すか？雲かなんかすか？これ何すかね？雲かなんかなのかな？なんか地球を逆から見ているのか、何なのか。ここにもなんかこう、ね、ちょっとこう黒い雲があって、なんか地球からこう逃れていく亀と、で、ゾウさんが亀の背中に乗っていて、みたいなイメージなんでしょうか。上の方にはこのね、このなんか古代魚に近いような、何でしたっけ？ね、シーラカンスみたいな、あれがあったりとか、これは何でしょうかねとかわからないですけど、ただやっぱりこの作品としてものすごくこうクオリティが高い、しっかり書き込んであるし、完成度が高いし、これは何というはっきりしてるわけではないけども、そこで僕らが入っていって今みたいな言葉が出てくる、というところがやっぱりこう絵画の面白さだったりすると思いますし、本人がそれがそのしっかりと言葉としてあればいいと思うんですね。で、私たちはこう入り口にちょこっと入れてもうて、そこからですね、わ、ゾウさん亀より小さいやんけみたいなとかですね、俺これシーラカンスの鱗なんちゃうんかとか、わ、この雲ってなんやみたいな、こうそこからこうなんか入っていって、ああこういう意味なんかって、確証があるかどうかわからなくても、それになんかこう近づいていけたりするといいのかなというふうに思って見てます。もうこれも本当にこう過失するとこあれへんなというふうに、じゃあなんでトップちゃうねって言われたらね困りますけど、すごくこういい作品やなというふうに思います。まあ本当に書きながら一個一個の質をもうどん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 上げていってください。もう前よりも絶対次の作品のが自分の中ではいいものが作れたとかっていうね、ように毎日こう、日々日進月歩大阪の串カツを食べながら、ぜひぜひ頑張って、二度漬けはいけませんけどね、どうなんですか、また串カツを食べに行きたいなというふうに思いますけど、
ぜひぜひこう一歩一歩積み上げていってください。もうこういう人は本当にどんどんなんかもうこんなしょうもないね公募展じゃなくて出していかれてなんか賞とか取ったりしたらぜひぜひご報告いただければというふうに思います。取っていけるんちゃうかなという気がします。はい、いい構図もいいですね。はい、次の作品です。もう加湿するとこあらへんのよね、あんまね。こちらの作品でございます。うえー、 KD さんですね。こちらの作品でございます。ペンネーム KD さん、ロンドン在住、街角の天使たち、 50×60cm アクリル。私がコロナ禍の3年間で過ごしロックダウンを経験したロンドンが舞台です。砂が人影のない街角に立つ2人の姿、彼女らが手荷物の新たに開発された最新の銃ではなくワクチンの注射、街にやってきたならず者から人々を救うため身を挺して戦う2人の勇姿を描きました。日本語で、注射を打つ、銃を打つと言いますが、英語でもワクチン注射のことをショットとも言い、他の意味に射撃、人投げなどがあります。面白いと思います。よろしくお願いいたします、ということでね、これもよう、もうほんと書けたなと。まあ、KD さん、僕本当に、これ、この、公募展の前に、鬼公評会というサブチャンネルでやっておりますけども、そちらに出てきた絵がめっちゃ良かったんで、あれが僕の中であまりにもインパクト強くて、いや、もうちょっとこう、なんかこう、手の形とかも、もう少し、形というか、ちょっとこう、漫画チックになりすぎてしまっているんちゃうかなっていうところで、うわ、もったいないなという、なんかこう、この辺のこう、いい手の形を探してみて、うまく描けませんけどね、なんかこういい手描けたなとか、いい顔なんかもね、ちょっと漫画チックになりすぎてるところがあって惜しいなと思って見てます。まあ、確かにこう銃、注射をあれに銃として戦ってやるからすごい厳しい表情してやるんやろうけど、なんかこうあまりにも漫画チックすぎて、この辺がこううまくこう絡み合ってきたりとかすると、もっともっと上まで行った可能性があるなというふうに思いながら、なんかですね、思って見てました。あの絵良かったですよね。郵便屋さんのですね、作品も、もうこれが出てる頃、出てるぐらいか、ちょうどぐらいか、最後か、ちょうど今日の朝か、どっちかお分かり、覚えてませんけども、すごくこう、あれが僕はインパクトありました。なんか顔もね、なんかこう、ちょっと鼻が高すぎて、それでもなんか漫画っぽいな。なんかこの辺がこう漫画っぽさみたいなのが少しこう抜けてきたりとかすると、もうちょっといいのになというふうに思います。両方なんか後ろ向いててもいいのか、特に後ろのこっちの人すごいいいなと思うんですけどね、こちらの人の顔と手とかが下からかこう見上げてるからね、最近のこうインスタとかでモデルさんとかね、女優さんとか、えらいアホみたいに下から撮ってるから足長映ってて、うわ足長いってみんなコメントしてますけど、なんかあんな感じになってて、僕なんか見たらあれ変なんちゃうのというふうに思ってしまう。すみません、毒吐きました。なんかね、変な感じやなと思って見てしまい、違和感がありすぎるぐらい、なんか足長い写真とかが世の中には氾濫しておりますけども、どうなんかなと思いながら、まあ別にこれもこう下から見上げのそういうのでいいんですけど、にしてもっていうなんか顔の小ささと手のこのなんかこう難しいところ、後ろのこの人、僕こういい感じやなとか、このね、色使いとかすっごいいいなというふうに思ったりします。特にまあこの前の人が面白いっていう感じでございます。そして、第何位まで行きましたか。次は7位でございます。こちらの作品でございます。うえー、これもね、初め見たとこおっと思いました。ペンネームは悩める母、思春期へということで、 23×36cm ミクストメディア、色絵ってなるな、アクリルインク、変動の大きな時期に多感な子供から大人への階段を上り始めた息子です。大人も大変な時代でしたが、子供も今まで当たり前と思っていたことがガラッと変わり、葛藤が大きかった時代だったでしょう。息子の学校でも不登校がだいぶ増え、我が子も、あ、そうなんですか、不安に満ちた少年の姿に見えますでしょうか。以下謝罪です。読まないでください。あ、締め切り遅れました。あ、いいですね、ごめんなさい。あ、全然大丈夫です、すみません。締め切り、いや、こんないい作品ね、こんなんもちょっとぐらい締め切り
これ撮ってんのが25日なんですけど、今日も1通届いてましたけど、さすがにやめない、それは無理ですと言いました。もうね、船外編と入船編を撮って、お昼食べに行った時に、1通メールが来てまして、それはごめんなさいと言いましたけど、いや全然全然、もうなんかすごい不安な、こうね、本当にこうもう今のね子供たちとかってね大変ですよね。なんかこうやっぱり今なんかこう家とかでもある程度のことができてしまうというところもあるしね、集団の中にいるとみんなが、ね、こう多様性と言いながらね、おじいちゃんなんかみたいなへんてこりなおっさんもいるよって この子に言うといてください。本当に多様性と言いながら、ものすごいこう学校の生徒もしゃあないと思うんですよ。もうある程度こうやっぱりこうね、はみ出したりしたらなんか他の親御さんからクレーム来たりとかね、もう大変やなと思うし、そうはみ出してしもたらもうね、なんか周りの子からあだこうだ言われたりとかね、それでその言われ方もね、昔私たちの時代なんて番長がいて、番長 VS 学校の先生っていうのが構図でしたけどね。だからいじめとかこそこそできなかったです。もちろんインターネットもなかったから、番長がなんか学校の先生とやり合ってなんかこそこそ他のところでなんか悪さとかしてるとかっていうことができなくて、もう僕らの学年なんかめっちゃ勉強しようっていう感じで、ものすごい勉強できる子たちばっかりやったんですけどね、今の子たちはいろんなメディアがあったりね、 LINE があったり何やったりとかね、大変やなというふうに思ったりとかします。まあ明るく楽しく生きてる大人が増えていかざるを得ないっていうかね、そういうのを見せていくことぐらいかなというふうに思いますけど、すごくこう、なんかわかる。この機械だ的な感じになっている。そしてこうね、いろんなことにも、私たちが思ってる10倍も20倍も悩んでたりしてね、それがなかなか形にならんくて、ね、なんかこう不安でね、やっぱね、それは大人の責任もあるんちゃうかなと思ってね、こういう明るいおさんが、頑張っております。素敵な作品やと思いますよ。これを書いておいたということは、なんか、この周りにある線なんかもすごい効いてますよね。なんかね。なかなかいろんなこと話してくれなかったりするんでしょうね。はい、素敵な作品でございました。第7位でした。第6位はでん、こちらの作品でございます。こちらの作品でございます。もう完成度っていうかね、もう密度感みたいなもので、ググッとやられました。お世話になります。名古屋の古典で似顔絵描いていただきありがとうございました。皆さんが感じられているように、実際の作品の細やかなタッチや色合いは現物を見ないと分かりませんね。何でもそうですが、いい勉強、僕の個展来ていただいての感想ですね。ペンネーム、ポチワンワンさん、2020-23、タイトル、母国、マザーカントリー、F50 号キャンバス油絵、地方展示会に応募した、作品です。日本に避難されたウクライナの母が崩壊した自分の家、家族に思いを馳せ、ウクライナの勝利への願いと失った家族への願いをタンポポ、かっこ花言葉、真心の愛、別離やそこにある盾義石、白爪草、花言葉、約束復讐、空の変化、泡膝の上の本、アルバム、過去解釈は10、芽吹く枯れた木々、黒のスカーフなどで表現しております。隅に黒猫もいますということで。追伸、2022年2月にロシアの侵攻から2年近くの戦争継続、最近ではイスラエル・ガザ紛争など犠牲になるのは一般の市民かなの人々ですと。北朝鮮、台湾など身近なところにも有事の危険を存在します。リアルな戦争から目をそらさない現実をテーマをモチーフにして、我々ができること考えることを感謝者に打てればと思います。モデルはデッサン界の女性をモデルに、過去許可済み、に他は画像を組み合わせですということで、もう本当になんかこうもうしっかりと完成度のある書き込んだ良い作品やなというふうに思って、今回はここの選ばせていただきました。やっぱこの戦争紛争地域と人みたいなのがこのちょっと前にもありましたけども、その中ではかなり上位に入ってくる作品かなというふうに思いました。まあちょっと唐突、やっぱりこうモデルさんをこう描いているから唐突に座っている感じっていうのがなんかちょっと違和感があるかなというところはあったりしますけども、どうでした？地方の公募展の結果みたいなもんもまたね、よかったらいつか教えてもらえたらなというふうに思います。ずっとこういろんな作品見てきて、やっぱ完成度の高さみたいなもので、これぐらいまでは行くんじゃないかなというふうに思います。なんかこう上の雲のこうね、なびき方みたいなのもうちょっとこう気を使ってあげてもいいのかなというふうに思ったりとかして、今ちょっとここのところ、少し直してみたりとかしました。
ここの蜘蛛の子なびき方とかがうまいこと構成に、つながってきてもいいのかなと思って、しかしよく書いてありますね。これゴテゴテ、これ物質感のね、感じとかもすごくこう、絵の具を使っているという、こう、実感のある、非常に、力作ではないでしょうか。ということで、第、6位でございました。続いて第5位でございます。こちらの作品です。うわー、真っ暗。これ借りた人もびっくりしたんですよね。こう絵だけずーっと見ていくんです、僕はね。もうで最後にこういう風にスクリーンショットをして、安らかにというタイトルで、マットボード 41×23cm 水彩色鉛筆と、ウッドフタバさんなんですね、これね。98歳で力尽きた義理の母アルツハイマーと共に行った、娘の義母、大切な人を失った悲しい2023年です。命の意味とは、を問うた時、無念のうちに亡くなったであろう兵士たちの国にも、戦争の犠牲になったあまたの死生、これ死生って読むんですね。さっきも死生、市民って言う、死生って言うんですね。すみませんでした。先ほどのところにも死生ってありましたけど、の人々のコロナという不気味な病魔に侵された日々の人々の悔しさ、悲しさに、胸が痛みます。2020か23という限られた時は、もとより、近年は特に人間の命が軽んじられてきているように思えてなりません。私は仏教徒ではありませんが、一日本人としてこのような表現をすることで、この課題の答えとしました。よろしくお願いいたします、ということで、もうね、もうこれ見た時にうわっと、やられたと思ってですね。もう、で、この、やっぱりこのマットな真っ黒のこれも、すごいなと、これ全部描いたのかなっていうグラデーションを見てると描いたような感じもするし、もしかして黒い紙の上にちゃんとこう描いてるだけ、どっちかわかりませんけども、黒い紙の上にちゃんと描いてるだけかもしれませんけど、これはこれでやっぱありなんですよね。だからこういう表現もありなんだなと、で、こうね、お香みたいな感じでしょうか。ブーってなっているというところを描いているということを、描いて、やっぱりこういろんな作品がある中で、ある強さがドンとこう出てきますよね、こういうのね。で、まあ、これ僕の勝手にこぼて8回の中でどれかで、ミニマル系のを一等賞にして物議を醸したことあると思うんですけど、ちょっとそういうのも自分の頭の中にあったので、今回はちょっと残念ながらこの辺りにさせていただきました。ただやっぱりこういろんなものをこう排除していって、これぐらいでシンプルにやった方が言葉として伝わりやすいという風な表現は多分正解やと思います。全部正解なんですよ。でも皆さんこうね、どっちかというとこう、もりもりで言っている方が多いような気がするんですね。これも書いて、これも書いて。でも、どちらかというと引いて、結局その最後に残ったものはこれやという風に、していったということは、僕は、やり方としては正解やったんかなという風にも思うし、そういう考え方があってもいいわけですよ。だからちょっとその辺っていうのは、皆さんも、あ、こういうのもあるやなっていうことをちょっと知っておいて、やっぱりね、こう知らないとですね、なかなかですね、うまくいきませんから、ぜひぜひこういう引いていきながら最終的にこれだけを残して描くということもできるんだぞと、表現というものはそういうもんだぞということも少しこう頭に入れておいたらいいんじゃないかなと、皆さんの表現の幅とかも広がっていきますので、ぜひぜひ、わあ、でもすごい素敵な作品、いいなというふうに思いましたね。またこれを選んだらまたわーわーと言われるかなと思いましたのでっていう部分だけではないですけど、まあそれ以外の部分とかいろんなものを考慮しながら、俺これが勝手にこう思ってるんですから、もう勝手にやってますから、はい。一応こうやってね、審査基準みたいな。第4位はテレテレテン、こちらの作品です。こちらの作品でございます。まあこうやって審査基準とかも一応明確に言っていくというのが僕の中では大事なのかなと思って、岡友さん、 I Dream、 大きさ P15 号アクリル、2020から23はコロナに明け暮れた毎日、紛争問題、重なる洪水、熊の被害ね、もう、熊ですね、北海道ですね。反対に、リュウグウに着陸した探査機、ハヤブサやオリンピック、ワールドカップの日本中が感動する場面もありました。総じて3年間は不確実で微妙なバランスの上に成り立った時期というイメージがあります。その象徴を子供と鳩で表現しました。そして、皆が幸せで、ある未来に向かうことを願い、子供や鳩の周りには平和の象徴であるオリーブの葉で覆いました。ということで、北海道のお方もありがとうございます。もう、ぜひぜひ、こう、
ライブ配信で僕は北海道で飲んでる時にいた人だと思いますので皆様興味があったら見てください。いや本当になんかこうあの作品にしてきたなっていう感じがします。まあもうずっとこう見てきてなんかちょっとコラージュ的すぎてっていうところからこの方はやっぱり自分の中でだいぶこうあのしっかりともう後ろにあってもそこまでね違和感なくあの描けてるなと。もう色も統一しているっていうところもあるしね、まあ、オリンピックとか鳩とかもいろんなものその辺をこうコラージュ的にはやってるけど一つのなんかこの真ん中にいるこの中心にいる人がこうバランスを保ちながらこう立っている子供かなあが立っているという状況がもういろんなものをなんかこううまいことをまとめ上げているなと。この人この子がねこの人かこの子かあ分かりませんがあ、ねまあ、なんか病魔であるとかっていうのをなんか鳩とかいろんなものがあ、ね、オリンピックでの、まあれの前で子供がわーっとジャンプしてたりワールドカップとかこういうのは、まあ、コラージュ的には書いてるんですけどなかなかそれをこう絵画に、ね、やられてみたっていう人はあの絵画にするのの難しさみたいなのが今回気づいたんじゃないですか。なかなか難しいですよね。なかなか僕もこれ苦手なんですけど、あのね、後ろの方のこういうこう戦火の状況みたいなものも、そんなにこう違和感なくこう、画面の中に溶け合わせていて、20号ということで、岡友さんにとっても、飛躍の1年というか、新しい自分の1年になったんじゃないかなというふうに私は思ったりして、遠くから見ております。これからもぜひぜひ、この調子で、楽しく、頑張って、ものすごい北海道はもう取材っていうか、あの、情報、僕からすると、宝ばかりの、 あの周り見てるとですね羨ましい限りやなっていう感じがしますのでぜひぜひ頑張られてください。入賞作品の最後の方にあった子供とトラクターの方ってあれかな、すいませんここで突然変なこと言い出して、あの時に北海道のあれかな、北海道で、開拓の村でお子ちゃま連れて見に来た人かな、34歳って書いてあったからふと思ったんですけど、もしコメントくださいあの人かな、今ふと思ったんですけど、あのね素晴らしい作品やと思います。また北海道行けたらなって思いながら見ております。まあこれぐらいまで絶対来るかなと思いました。そしていよいよトップ3でございます。ドゥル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 ドゥン、この作品でございます。うえねえ、もう初め見た時うえーと思いましたよ。なんじゃこりゃと思って、でなんかこの、まあ、3年間の中でなんでこれなんて感じかもしれないけど、なんかね、ちょっとそれぞれが距離感があってなんか飲食するのにもこんなに気を使うような世の中になったんだっていうのをなんかこの絵を見た時にすごいその緊張感で感じました。こちらいつも楽しく拝見しております。第8回勝手に小ボテに応募しますと。これまで経験したことない未曾有のパンデミックを生き抜くためにいろいろ大きく変化に順応せざるを得なかった4年間、在宅3密、オンラインなどそれまでなかった非日常から新しい日常や習慣が生まれ変化をたどった2020から23をパーソナルな手記ではありますけど黒女化をモチーフに私の新しい日常となった宅飲みを描いて、あ、宅飲みですか描いてみました。お気に入りの手記の一つで、そっけなく感じていた宅飲みが楽しみな時間に変化しました、これなんていうの、黒チオカの黒、あ、これが黒女化っていうのかのある新しい日常タイトルですね。 S さんごしなべにはメンプミューグランドアクリル海面って書いてあるな、油彩まつげさん福岡市の方ですね、おめでとうございます。第3位なんかまつげさんにも第3位ぐらいからなんかあげましょうかね。まだ動画公開してないと思いますけど、これこのデッサン、このデッサン、おじさんのごめんなさい、デッサンをごめんなさいね、ちょっとこう、まつげさんに会うかなと思ったんで、今、急遽持ってまいりました。よかった、これちょっと切って送りますけど、住所、郵便番号、住所、氏名、電話番号を、別に悪用しませんので、レターパック、ぶち込みスタイルで送りますので、よかったら、ペインターおぎさん、このメールアドレス、ペインターおぎさん、あとメールに送ってください。第3位の方にも何かを差し上げ、ぶち込みスタイルで送りますからね。このデッサンをお送りしたいと思います。おめでとうございます。素敵な本当にあの作品に関してね、もう何も言うことあれへんから、本当にもう自信持って頑張ってください。もうそれだけ、もうブリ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 頑張ってください。もうブリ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 頑張って
ってあのこの調子でやってください。もう自信だけを持ってやってください。影の色とかもうまいし、なんかこ の風化したような壁の風合いみたいな雰囲気みたいなものもすごくこう絵をより良くしているあの雰囲気がありますし、あの自信を持ってあのやってください。まあ、何を描くかとかね、これからいろいろテーマとしてあると思いますけど、絵の具の使い方とかも全く問題ありませんので、この調子でぜひぜひプリプリやっていただければと思います。おめでとうございました。そしてもうこの3位2位1位はもうずっと悩みましたけども、僕の中でパッときました。第2位はこちらの作品でございます。でこちらの作品でございます。おめでとうございます。ジューと竹地智子さんですね。おめでとうございます。勝手に公募展の出品は3回目となります。満州に向かう、四つ切り、ミューズランプライト、透明水彩画です。一部に、水彩色鉛筆とアクリルが入っていますと。この期間に還暦、おめでとうございますね。お酒も飲みましたしね、人生は山頂に少しずつ下っていくのだろうな。人生80年なら60は4分の3過ぎたことになります。季節なら秋、これから晩秋に向かおうとしているところです。それでも実際の気持ちの、持ちようは晩夏を過ぎて秋に入ったところだなと思ったりもしています。だからススキはまだ実は固く、雲も入道雲のような息をつけました。画面の左端が少しよれて、写真を写すとサインが少し切れてしまいましたということなんですけども、なんか僕この絵見た時にもう一人がポツンといてなんか歩いているっていう感じが、もうなんかこのコロナ禍のソーシャルディスタンス、もうその言葉も何年後かにはなんかこう死後のようになっていってくれたら嬉しいななんて思うんですけど、なんかそんな雰囲気と、あとはモネのなんか絵の日本版みたいな雲気に見えたり、この雲のあれがですね、モネの子、奥さんを描いた 何枚かの連作があるんですけど、あれのなんかこう日本版みたいな感じに見えて、非常に僕はすっごいいい絵やなと思いました。でなんかこう、まあ、透明、これ雲どうやって描いてるんですか、教えてくれませんかなんか雲、今度教えてほしいな。拭き取っただけなのかな、なんか要は白とか使ってんのかな。まあ、透明水彩は弱い弱いとか言ってたくせに透明水彩選んでるっていうことは、それを凌駕するぐらいのこのグラデーションとかこの雲の描き方、なかなかこれできないですよっていう感じがして、構図もすっごいね、もう竹地さんがもうね分かってらっしゃるなっていう感じがするし、なんかこう本当にこう日本人のなんかこう持ってるこのなんていうか間の間から来るあのまあね間ね、をうまく活用したすごい綺麗ないい作品やなと思いました。一人このポツンと人がいるっていうことが、いつものねお肉を減ったらこれ消されたりするんですけど、いや絶対これは必要っていうぐらい、このテーマっていうものに対してこの一人がポツンといて、歩いているというのが、僕もなんか一時朝早うなんか歩いたりしてましたもん。体調悪くなりそうやな思ったから、なんかそんな感じが見えて、でもこの入道雲がもくもくと上がっている感じとか、ススキもねまだこれからや秋に変わっていくみたいなもう自分に照らし合わせた部分が大きいんやと思うんですけど、もうこれ見た時にはもうなんかこの3年間の何か感じがすっごいするなというふうに思って、見ました。本当散歩ある街を歩くだけでもなんかこう人との距離感をみたいな感じで過ごさんといかんかったっていう雰囲気がね、でも人いないとこいないとこ行こうみたいな雰囲気がこの出ていて、それをこう自然がもっともっとこう、いやそんなもんよりも自然のがでっかいぜみたいな雰囲気が絵から出てきてて、僕はすごいいい作品やなと思いました。ごめんなさい、2位となりましたけど、何かまたね、差し上げておきますので、竹地さんも申し訳ない。郵便番号、住所、氏名、電話番号、メールでお送りいただいて、できたらもうこの放送終わって、皆さんすぐ30日ちょっと忙しかったりするので、そのなるべくポストにバッて入れたいのでですね、よかったら何かね、探しますね。すみません。こちらの作品、こちらの作品をちょっと周りをちょっと切ってでしょうけど、お送りしようと思います。最近こう動画に上げたものですね。先ほどの人物はまた年明けやと思いますけども、をちょっと竹地さんと真逆の感じのザクザクいったような絵ですけども、真逆のなんかそういうのも勉強になるかなと思いますので、こちらお送りしますので、郵便番号、住所、氏名、電話番号書いて、メールの方をいただければと思います。そして、ドゥルドゥルドゥルで、第1位は、こちらの作品でございます。こちらの作品でございます。誰かいたんでしょうね、これね。
こちらの作品でございます。こんばんはお世話になりますと。第8回勝手にここでお申します。よろしくお願いします。ワンコロモチさん、目次録、目視録、の年、2020か 23F12 号キャンバス2歳、新約聖書のヨハネ目次録で、子羊が封印されていることで現れる4頭の馬、反キリストを表す第1の白馬、戦乱の象徴第2の赤い馬、飢餓を象徴する第3の黒馬、疫病と死を表す第4の青ざめた馬、2020から23はこれらの馬の出現が現実になった年でした。追伸長いので読まなくていいです。読みましょうね。2020年から21年はコロナそのものの恐怖よりも自粛の大合唱に苛立ち、毎日息が詰まりそうでした。その時の閉塞感を気の根に、絡め取られるディスプレイで表しました。気の根に、絡め取られるディスプレイで表しました。コロナ括弧大自粛時代の象徴として東京2020を描きましたが、あの頃の心情を反映して、モノトーンですと、白馬が象徴する反キリストとは宗教を否定する共産主義国家と開催しました、解釈しました。2022年に始まったウクライナとロシアの戦争で白馬と赤い馬を象徴しました。そして欧米の多くの国が武器を提供しても実際に血を流すことはしないという現実をディスプレイの中で戦場として表しました。2020から23のテーマで絵作りを考えるのは楽しかったです。ブリューゲルの反逆電子の墜落や死の勝利のような世界を目指しましたということで、ワンコロモチさんおめでとうございます。こちらの作品になりました。あのですね、僕これどれか迷ってたんです。本当にこの最後の3枚とかすっごい悩んでて、これで良かったと思いましたこれで、あの文章もちろん読まずに選んでいたんですけど、ここまで考えていて、そしてそれを考えるのが楽しかったということで、うまいか下手で言うと僕はそんなに上手やとかっていう感じじゃないんですけど、やっぱ言い切ってるんですよね。でその強さと、やっぱり自分の中でテーマをしっかり決めて、そのテーマに対してしっかりアプローチできていて、もう本当いつも言ってるような画面の四隅まで本当に緊張感を持って書かれていて、いやなかなかできたことじゃないなというふうに思います。そしてそのテーマを考えるということが楽しかったということで、ワンコロモチさんの作品いくつかこう鬼好評とか送ってきてもらってるのをちょっとお見せしておきますけど、全然違ったからですね、全然わからなかったです。で、それがすごくこう多分自分に合っていた部分もあるんじゃないかなと、自分でこうテーマを決めて、こういう風にしていこうとかっていうテーマを決めてやっていくということが、合っていたということと、本当にそういうこう、部分で僕はもうこれ、この辺がずっと、で、技術的な部分で実は初め逆に下の方やったんですよ。でもそうじゃないんですね。技術的なことだけやなくて、なんか僕の中ではあれとこう絵を見ながら、他の絵とかいろいろ見ながら、ものすごいこれ考えてるんちゃうかなと。もちろんこの下の方のこういうディスプレイとかで、ああコロナ禍の何かかなっていうふうに思ったんですけど、この馬のこの4頭の意味まで僕は読み解くことはできなかったですけど、それをちゃんと自分でしっかりと決めてやったからこそ、これだけ言い切りの強いしっかりとした作品になったんじゃないかなというふうに思います。本当になんかこの2020か23ということでのテーマにもうバッチリハマっているというか、自分の中でしっかり考えて、構成考えて、で絵の具をしっかり置いて、で、やった作品ということで、その強さということで、1位となりました。文章まで読んでみたら、若干ぶっちぎりになったかなと。今初めて読んだんですよ。読んでみたら、これでよかったな、というふうに、今自分の中で、納得して、楽しいお正月を、もやもやしたまま行かずには、自分の中ではね、行けるかなという気がいたします。もう何にも言うことないです。もう本当にこういうふうな絵作りをどんどんされていけばいいと思います。おそらくこう、リューゲルのこういうのとかああいうのとかっていうこととか、いつも描いてる絵ってどっちかというともっとプライベートな犬のワンコロチーノなんかこう絵とか描いてはるなっていう感じがしたんですけど、そういう風にこう絵作り考えていかれたりするともっと幅も広がっていくと思いますし、多分力もついていくんじゃないかなという風に思いますので、この調子でやられていってみてください。この調子でやっていけば自然と技術っていうのついていきますし、初めにちょろっとお見せしてましたけど、こちらの作品3センチ以内で多分いけると思いますね。3センチ以内かな。
ちょっと古い作品です。7年ぐらい前の作品ですけどね、こちらの作品を、レターパックぶち込み大作戦でお送りしたいと思います。書類って書いてありますけどね、こちらの方ぶち込み大作戦でお送りしたいと思いますので、お正月かお正月明けに、あ、この方もワンコロモチさんも、住所氏名指孫でモルルルルルをできたらね、この放送が終わってすぐぐらい、見てたらね、見てへん可能性もありますけどね、やってくれたら、早いこと送れますので、よかったら送ってきてください、ということで、ございました、第8回の勝手に公募展、第8回勝手に公募展は以上となります。102名のご応募がありました、プラス1名ありましたけど、残念ながら時間に間に合わなかったということで申し訳ございませんということでございました。一番初めに冒頭でも言いましたけど、もう決めておきましょう。第9回は自画像ということで、3月下旬頃、ちょっと細かい日程は私の手帳等々の予定スケジュール等々で、また新しく動画とかでちゃんと告知をいたしますので、もう準備を始めておいてください。自画像ということでございます。また何か差し上げます。 それ相応のものね。こんな感じで、まあ、楽しく、本当に楽しくやれればいいと思いますし、2024年もね、皆様と楽しく、ぜひぜひ、まあ、私はちょっと頑張ってね、YouTube も楽しく作っていきますし、皆様のご支援で本当になんかね、楽しくやっておりますので、よかったらですね、まだメンバーになってない方とか、よかったらメンバーになっていただいたりとかね、していただければと思います。ぜひぜひ、皆様のまた、勝手に公募で自画像も小学生でも幼稚園児でも、うちのチビにも出さそうかな、ね、と思いますので、でも関係ありません。だいぶレベルも上がってきてるんで、出し渋る方もいると思うんですけど、出してみるっていうことでね、並べてみて、なんかね、もう本当にこう毎回ペンネーム変えられたらいいんですよ。そんなぐらいの気持ちで、気軽な気持ちで参加していただければと思います。2023年、お世話になりました。楽しかったです。ありがとうございました。2024年もよろしくお願いいたします。一応ラスト明日1本30日に、ドキュメンタリー605分の動画がありますので、よかったらそれもご覧いただければと思います。それでは、2023年ありがとうございました。以上です。では。We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a happy new year. Good living to you, King. Good living for Christmas.And a happy new year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a happy new year. Good living to you, King. Good.Sorry, for Christmas, and a happy... Merry Christmas, you're back!